はい、皆さんこんにちは、A トラベルです。本日はベンツのレッカー車を使ってですね、国道の方を攻めていきたいと思います。まあこの国道のモードなんですけど、なんかトラックの故障車とかですね、そういうのがちょっと現れなくて、無理やりですね、こちらのスカニアのレーシングカーですね、スカニアスポーツ、こちら5トンほどあるんですけども、こちらの方をですね無理やりこうつなぎまして無理やり、まあ、一応つながったんですけどね、それでまあやっていこうかなって思ってます。本当なんか無理無理ですねこれね。あ、雨も降ってきました。距離の方は424キロですね。で、先ほども言いましたけど、国道ですね。さあ、どうなることやら、ですけども、やっていきたいと思います。じゃあ、スタートしていきます。ちゃんと引っ張れてはおるみたいですね途中で外れたりして、なんとかいけそうですね。あれ、人だかりができてるかな。乗っていきましょう。黄色かこれ。ああ無理やな。前の道入りましょうかね。適切なルートが見つかりませんので、元のルートを表示します。さあ、いけるかな。頼む頼む頼む。よっしゃ、いけた。いけましたね。
ゲームの中の時間なんですけど、朝の6時12分13分ですね。なので今からちょっとずつ明るくなってくるのかなってことですね。暗いと見にくいからですね、これぐらい明るくなってくる時間帯の方がいいかもしれないですね。お、雨止みましたね。左側バスが落ちていますね。あれバス落ちとったのどこかな。ああここや。落ちてます。大丈夫ですか、大丈夫ですか。あ、人もおるやん。こんなレーシングカー引っ張ってる場合じゃないんじゃないかな。バス引っ張ってやらんとね、本当やったら。おお、怖っ。見えないですもんね。
な道になるんかな。あ、でもゴールが見えてきましたね。あと27キロです。ゴールの手前ですごく波がグニョグニョしています。どんな道なんやろ。あー出た。いいよなこれ。これならいけるかな。金額0円、経験値0。